こんにちは、トミットのトレーナー富田です。攻撃の幅を広げたい、必殺技的な得意技、この得意技を身につけたいと思われている方、そういった方のために比較的簡単に覚えることができる左フックのカウンター、そちらについて今回はお話ししていきたいと思います。とはいえそんなこと言ってもそれね、動きは分かったし打ち方も覚えたけれども、これ実際実践で使ったら全然出せませんとか、全然どのタイミングで打てばいいか分からないんですけどって、じゃあ結局使えないじゃんみたいな方多いと思うんですね。で今回は、まあ、そういったね、動きやフォームだけではなくて、実際どの場面どのタイミングで打てばいいか、もうこの動きをこのタイミングでするだけ、まあ、そういった形でお話ししていきます。なのでこれ絶対ね、実践で使えるようになります。なのでこれね、しかも一人で練習できます。自宅で一人でシャドーボクシングで覚えることができるので、この動画、今回の動画ぜひ最後まで見ていただいて、こそっとみんなに内緒でスキルアップしていただければと思います。それではやっていきましょう。はい、それでは説明します。まずね、まずやります、まあ、こういった形、まあ、こういった形ですね。こういった左フックの打ち方になります。で、これは井上尚弥選手がドネア戦、ノリとドネア戦でよく打っていたパンチであったりとか、ロドリゲス戦ですね、井上尚弥選手がロドリゲスと対戦した時にダウンを奪ったパンチ、それもね、この手の左フックになります。で、これね、どういった形かというと、基本はね、本当は重心、左足、右足 50% ずつで、まっすぐね、軸まっすぐにして、50% の重心でしっかりしたバランスで打っていく。これが基本の左フックになります。もしくは、60%、40% ですね、少し前を、重心を前に持っていく形。この形、これが基本的な左フックになってくるんですけれども、まっすぐ重心をまっすぐ 50% か 60% か、まあ、この形が基本になってくるんですけれども、今回の左フックに関しては重心を後ろ足に持ってきます。当然頭を後ろに持ってきます。そういう形で打っていく、いわゆる基本とは違う左フックの打ち方になります。それでは打ち方をね、フォームを説明していきます。でどういった打ち方をするかというと、まあ、最初は基本的な左フックと同じ形になるんですけれども、まず構えた状態から体をね、回す。しっかりね、このかかとをしっかりグリグリッと回してもらって、体を回転させて右肩と左肩入れ替えます。この状態、この構えからこの状態で、ここまではね、普通の左フックでも同じです。で、ここから打つときに、普通の左フックは先ほど言ったみたいに 50%、50%、60%、40% で軸をまっすぐ、頭を動かさないようにして打つんですけれども、今回はこのときに重心を後ろに、そして頭を後ろに持っていきます。打ったときに頭と重心を後ろに持っていく。打ったときに頭と重心を後ろに持っていく。この形、本来はこう、これを後ろに持っていく、こういう形です。で、ひょっとしたらこれ最初左フックを覚えるときに重心を前に持っていく方が難しくて、この打ち方を覚えるに苦戦した人いるかもしれないです、逆に。で、こっちの方が体をね、こう回してる分、重心を後ろには持っていきやすいんですよ。こっちの方がどちらかというと、ね、簡単なんです。打ち方のフォームとしてはこちらの方が簡単なので、こちらの方がやりやすい方多いと思います。なので、ね、これはね、反復練習して動きを覚えてもらう、またそれだけです。でもめちゃくちゃ簡単です。むしろこちらの方が結構皆さん簡単に覚えれると思うので、こちらを一度ね、フォーム一旦反復練習で覚えてもらう、このフォームもしっかり反復練習で覚えてもらう、それがまず重要になってきます。はい、それではここからが当て方です。ここからが非常に重要、当て方になっています。実践で実際にカウンターを当てれる
打ち方になってきます。で、何をするかというと、まず相手に近づきます。まず相手に近づく。で、この近づいた状態から、あ、これね、ちなみに近づき方がわからないと、いやいや、いきなり近づいた手で話してるけれども、いや、その近づくのが難しいんだって言われる方いるかもしれないんですけれども、このね、近づき方に関しては前回の動画、こちらですね、前回の動画を見ていただければ近づく方法動画配信しておりますので、ぜひ、ね、こちらを参考にしてもらえればと思います。これで、ね、近づくことができるので、で、これ見ていただいたら近づくことができるので、近づいてもらって、近づいたら何をするかというと、非常に簡単、今の左フック、相手がちょっとでも動いた瞬間、ビクッて動いた瞬間、何かしようと体が動いた瞬間に今の左フックを打つだけ。近づいて相手がちょっとでも何か動いた瞬間に、もうそれと同時に左フックを今のただやるだけ、ただそれだけです。これでカウンターになって当たります。これなぜかというと、この段階で、ね、自分の頭はここですよ。で、ここに対して相手が、ね、パンチ打ってきましたと。すると、相手はここに対して打っているので、でもその瞬間自分は頭と重心を後ろにしてしまうので、おのずと外れます。ここに来たパンチがおのずと外れます。そして自分の左フックが当たります。もうそういう流れ。なので、相手が、ね、何をするかとか見なくても大丈夫です。相手がちょっとでも動いた瞬間に、左フックを打っておけば、このね、今回説明した左フックを打っておけば大丈夫。これでカウンターになって当たる確率、可能性が非常に高い。そういうことですね。で、本当はここでね、相手の左フックをこちらが誘導して出させる方法っていうのも実はあるんです。あるんですけれども、それに関してはね、僕のね、ここ、富田に来てくださっているお客様にお話しするような内容になっておりますので、これはね、今回の動画でお話しすることはできないんですけれども、先ほど言ったみたいに、前回の動画で近づく方法説明してまして、そこにね、ちょっとね、結構ヒントが隠されているので、ぜひね、それ見ていただければ、ひょっとしたらね、皆さん気づく方多いと思います。相手を左フック出させる方法っていうのを、誘導する方法っていうのを気づく方多いと思うんでね、ぜひね、前回の動画見ていただいて、この動画ですね、この動画見ていただいて、ぜひ、ね、そのヒントを掴み取ってもらって、相手を誘導する方法を自らね、掴み取ってもらえればと思います。なので、今回ね、これ非常に簡単。本当にもう相手に近づいて、相手が動いた瞬間に、今の左フックを打つだけ。それだけでカウンターになります。なので、これね、この動き、簡単なので、これを覚えるだけで、皆さん、必殺技が一つ手に入ります。それではまとめていきます。で、今回左フックのカウンターということで、あくまでもね、オーソドックススタイルでのお話になってます。なので、ね、このまとめもオーソドックススタイルが前提としてまとめていきます。で、基本的な左フックに関しては、重心は前足 50% 後ろ足 50% もしくは前足 60% 後ろ足 40%、 そういった重心、そういった形で頭の位置は変えずに打ちます。ただ今回このカウンターを狙うための左フックの打ち方に関しては、頭と重心を後ろに持っていく、パンチを打つときに頭と重心を後ろに持っていきながら左フックを打っていく、そういった形になります。そして動き、パンチを打つフォーム自体はとてもシンプル。なので、シャドウの反復練習だけでフォームをね、覚えること、身につけることはできます。ただ基本を忘れないように、基本のバージョン、基本の打ち方、先ほど言った基本の打ち方とカウンター、今回の打ち方、このね、2種類を打てるようになる方がいいです。そして当て方、この当て方に関しては、まずね、相手に近づくのが前提、相手に近づいたら、相手が、ね、ちょっとでも動いた瞬間に今回説明した左フックを打つだけ。ただそれだけですね。自分の頭はね、動きます。パンチ打つときに自分の頭は動くので、相手のパンチが自動的に外れて勝手にね、カウンターになって当たる可能性が高い、そういった形になるということですね。はい、
ということで今回ね左フックのカウンター打つお話していったんですけれども、これね本当は今ねなかなか表に出れない状況であったりとか、本当に自宅の中で覚えることができる、こそっとみんなに内緒で覚えることができる練習になるので、ぜひね時間お時間家にいるお時間を使って練習してもらって、テクニック技術身につけてもらって、一つの必殺技身につけてもらえればと思います。こういった形で僕の方のこの動画ではいろんなね細かいテクニック、実際に実践で使えるような動き、そういったところまでお話をしていきます。なので気に入っていただいた方、これからもねこういった動画どんどん配信していきますので、ぜひ、ね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。でこの他にもたくさん動画、過去の動画もねいろいろ配信しております。ぜひねご視聴よろしくお願いします。いつもありがとうございます。トミットのトレーナー富田でした。